こんにちは、ぬるぬるです。本日もなんかこううまいこといろいろちょろまかして優勝していければと思います。よろしくお願いいたします。あれですかね。今回も誰も来てないパターン。あの煙はデコイっていうパターン。いるんかい、向こう岸いるんかい。この感じだと普通に走ったら間に合いませんね。逃げ用のグラップル切っちゃいましょう。でこの後ですが、気合です。無人もアッカルド、無人もアッカルド。はい、神ゲー。おう、グラップルをしよう。はい、クソゲ。遊んでたらカウントダウンの民とスカイフックの民で異世界起きてました。おこぼれもらいに行きましょう。おやおや、うんち。ミリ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 、スキャンしてスキャンして。オスオラヌルヌル、今窓の外にいるの。終わりました。おーやー、一人だねー。君その動き一人だねー。味方いる動きじゃないねー。どこどこ、足音まだ近い、まだ近い。おやおや。では魚振られる前に撤退いたします。おっと、はい、かし。話題のエルスターじゃないですかって思ったら取られてるじゃないですか。ってことはディスラクス機のやべえ武器持ってる民が近くにいるわけですね。カウントダウンに戻ります。モバリスだけ作ってたらスカイフックの入り口あたりで戦闘始まってました。銃声要員でほぼ全部隊員そうな勢いありますが、なんも見えん、なんも見えん。なーに、そっちにもいたんすねー。もうちょい前で出たら蜂の巣でしたね。ちょっと待ってたらさっき撃ってきた人たち洞窟に突っ込んだみたいです。となればあの坂の上まで行っちゃいましょう。やめてそれ、バリスティックだよ。というわけで残り3部隊です。でぼちぼち収縮きますね。これ普通に正面突っ込んだら撃たれて終わりだし、迂回しても移動中に残りの2部隊が戦闘し始めて詰みそうなんですよね。どうしましょう。モバリス敵と敵の間に耐えたら両部隊とも攻めどくと勘違いしてインファイト始めてくれたりしませんかね。いや、する。あの、本当に戦闘始まったんですが、さすがモバリス、突っ込んで玉ります。はい、奥の部隊削った方が良さそうですが、もう手前側の部隊から撃たれますよね。こっちを撃たなければいかなく、痛くない痛くない。残りの敵も結構削れてるはずなんで、バッテリーだけ巻いて突っ込みましょう。アッツー、起こすな起こすな。はい、勝ちました。これがモバリスの力です。決して収縮で待ってたから戦闘始まったとかではないです。嘘じゃないです。生まれてから一度もご視聴ありがとうございました。エイペックスのチャンピオンとなりました。